はい、どうも、プレスの T です。今日やっていくのは内積と成分っていうところでお話ししていこうと思います。内積っていうのは前回お話ししたんですけど、定義覚えてますかね？2つのベクトルがなす角っていうのをシータというふうにして、2つのベクトルそれぞれの大きさと大きさをかけて、それにコサインシータをかけてあげればいいんでしたね。で、定義自体はそれで全然いいんですけど、その内積っていうのはベクトルの成分を使って表すことができるんですね。こちらの考え方も非常に重要になってくるんで、一緒に見ていくことにしましょう。じゃあ早速、内積をベクトルの成分使って表すとどうなるかっていうのを見ていきたいんですけど、まずこういう状況を想定します。三角形 OAB っていうのがあって、角 AOB を θ というふうにしています。 A ベクトルっていうのを OA ベクトルだっていうふうに定義してあげて、その成分を A1、A2 というふうにしてあげます。こちらの B ベクトルっていうのに対しても同じように、 B ベクトルっていうのは OB ベクトルですよと。で、この OB ベクトルの成分っていうのを B1、B2 というふうにしておきます。で、ここでこの三角形 OAB っていうものに対して余弦定理を使ってあげると、こういうふうに書けますよね。 AB の2乗っていうのは OA の2乗足す OB の2乗マイナス2倍の OA×OB×cosθ ですよと。それを単純にこのベクトル使って書いてるだけですね。じゃあこの式を A ベクトルと B ベクトルの成分を使って書いてあげるとどうなるかっていうと、こういう風になりますね。 AB ベクトルっていうのは B ベクトルマイナス A ベクトルっていう形になって、 X 成分は X 成分、 Y 成分は Y 成分同士で計算してあげて、それの大きさの2乗を考えているわけですから、こういうふうに書けますよと。同じように OA ベクトルの2乗っていうのも、結局ここの長さと同じことになるので、 X 成分と Y 成分それぞれ2乗してあげて足せばいいですね。 B ベクトルに関しても同じです。で、この部分なんですけど、まあ、成分で考えてもいいんですけど、そもそもこれって何か覚えてますか？前回やったようにOA の長さと OB の長さ、さらになす角 θ を使った cosθ をかけてあげれば内積になるんでしたね。これはもう定義です。なのでこの部分を A と B の内積というふうに置き換えてます。じゃああと話簡単で、この A ベクトルと B ベクトルの内積っていうのを基準に考えてあげれば、こういうふうに書くことができますね。まあ、ここの計算っていうのはちょっと自分でやってみてください。ってことで A ベクトルと B ベクトルの内積っていうのは、それぞれの X 成分同士をかけたものプラス Y 成分同士をかけたものになるわけですね。これで内積をベクトルの成分使って表すことができました。で、このことから分かることっていうのはいろいろあるんですけど、 OA ベクトルと OB ベクトルがもし90度であった場合、この場合どうなるかっていうと、内積は0になるんでしたね。ということは、2つのベクトルが垂直になるための条件っていうのは、 A1×B1 プラス A2×B2 っていうのが0になればいいんですね。これめっちゃよく使うんで、しっかりと押さえておいてください。まあ言っても、単純に内積が0になるってことさえ分かってれば別にすぐ出るんですけどね。で、前回の復習になるんですけど、2つのベクトルが平行になるための条件っていうのはこういう風になるんですね。パッと見の形は結構似てるんで間違いやすいんですけど、ここプラスがマイナスになってたり、A1、B1 ではなく A1、B2 みたいな形で互い違いに掛け算してるんで、そこを間違えないようにしといてください。あともう一個注意するべき点としては、この垂直条件って図形と方程式のところでも出てきましたけど、あの時は傾きをかけてマイナス1でしたね。今回は0なので間違えないようにしてください。とまあこんな感じで、内積っていうのはベクトルの成分を使って表現してあげることができるわけなんですけど、実際の問題でどんな風に使われてるかっていうのを一緒に見てみることにしましょう。じゃあまず一つ目の例題なんですけど、 A ベクトルがマイナス1、1、B ベクトルがルート3マイナス1、ルート3プラス1っていう風になってる時、A ベクトルと B ベクトルの内積っていうものと、そのなす角 θ っていうのを求めてくださいっていう問題ですね。で、これ定義に沿ってやろうとすると、 A ベクトルの大きさと B ベクトルの大きさっていうのは全然すぐ出せるんですけど、なす角 θ っていうのが分かりませんよね。なので内積の値出せないんですよ。ってことで、成分が分かるんだったら成分で内積の値っていうのを出してしまいましょうと、そういう話ですね。じゃあどうやってやるかって話ですけど、A ベクトルと B ベクトルの内積っていうのはこういう風に書けるわけですね。で、先ほども見たように、 A ベクトルと B ベクトルの内積っていうのを成分使って表そうと思ったら、
それぞれの X 成分同士 Y 成分同士っていうのを掛け算してあげて足せばいいんですね。でここで注意しなきゃいけないのが、こういう書き方するとたまにこう分配法則をする人いるんですね。それは絶対やっちゃダメです。どうなるかっていうと、こういう風になるわけですね。 X 成分と X 成分 Y 成分と Y 成分を掛けましたよと。でそれを足してるわけですね。であとはもう計算してあげればよくて、 A ベクトルと B ベクトルの内積っていうのは2になりますよと、まあ、たったこんだけの話ですね。で次にこのナス角シータっていうのを求めたいんですけど、まず A ベクトルの大きさっていうのはこうなってルート2ってことがわかります。同様にして B ベクトルの大きさっていうのもこうなって2ルート2っていうのがわかりますよと。でこのナス角シータっていうものに対するコサインシータっていうのはこういう風に定義できるの分かりますかね。単純に内積っていうのは A ベクトルの大きさと B ベクトルの大きさかけたものにコサインシータかけたものだよっていう風に定義してるんで、その両辺を A ベクトルと B ベクトルの大きさで割ってあげただけですね。で今ここに出てきている3つの要素っていうのは全て値が分かっているので代入してあげればこういう風になって計算すると2分の1になりますよと。でナス角の定義っていうのが0度から180度っていう定義になってるので、シータの値は60度になりますよと。まあそういう話ですね。これ超基本的な考え方なんですけど、一番の関門はここだと思います。先ほども言ったように、なぜかここ分配法則やっちゃったりとか、X 同士でかけるっていうのは分かっているんだけど、なぜか間違えて X と Y かけちゃったりとかね。まあ、はっきり言って見にくいんで、間違えやすいのは間違えやすいんですよ。なので、ちょっとしたテクニックというか、計算をミスりにくくする方法っていうのがあって、縦ベクトルで計算してみるとどうなるかっていうのを見てみたいんですね。まあ、やることとしては全く一緒なんですけど、A ベクトルと B ベクトルの内積っていうのを縦ベクトルで表記してあげると、こういう風に書けるわけですね。で、この時に、上は上同士で掛け算、下は下同士で掛け算っていう風に思っておけば、こう視線がね、こう行ってこう行くっていうこの行ったり来たりがなくなるんで、割と見やすくなるかなと思います。つまり、マイナス1かけるルート3マイナス1、プラス1かけるルート3プラス1という風になればいいわけです。結局、こういう式になって、ここと全く同じ式が出てくるわけなんですけど、まあ、単純にこっちの方がミスが減りますよと、まあそんだけのお話ですね。もちろん計算すれば、2になります。まあ基本的に学校では全部こういう風に横表記で絶対やるんで、ちょっと見慣れないかもしれないですけど、こういう風なの知っておくとかなり計算楽になります。この後空間ベクトルといって、これが XYZ っていう風に出てくることになるんですけど、その時とかマジでめんどくさいんでね、横にやってると。まあ少し頭の中に入れといてください。じゃあ2つ目の例題なんですけど、A ベクトルっていうのが2、1で、これに垂直な単位ベクトル、E ベクトルっていうのはどんなもんですかっていう問題ですね。でまず言葉のチェックですけど、この単位ベクトルっていうの覚えてますかね。単位ベクトルっていうのは大きさが1のベクトルになります。このことを念頭において重要になるのは、垂直であったら内積が0ですよってことですね。とりあえずこの単位ベクトル E っていうのは全くわからないので、 E ベクトルっていうのは XY っていうふうに置いておきます。そうすればここで言ってるように垂直だったら内積が0だってことなので、A ベクトルと E ベクトルの内積を考えてみれば、こういう風になって上同士下同士それぞれ計算してあげて 2x 足す y っていう形になりますね。でこの2つのベクトルが内積0だって言ってるんだからイコール0になります。じゃあとりあえずこれを ① という風にしておきましょうか。でこれ今 x と y に対する方程式1個しかないんで、このままじゃ解けないんですけど、今 E ベクトルっていうのはこれ単位ベクトルなので、 E ベクトルの大きさの2乗っていうのはx の2乗足す y の2乗っていう風にかけて、これが1になるわけですね。じゃあこれを ② という風にしておきます。じゃああとはもう簡単で ① を ② に代入してあげれば、こういう形になって x イコールプラスマイナス5分のルート5というのが出てきます。あとは ① より y イコールマイナスプラス5分の2ルート5っていう風に表せるので、求めたい単位ベクトル e ベクトルっていうのはこういう風にかけますよと。ここプラスマイナスでマイナスプラスだっていうのは間違えないようにしてください。で、これ結局何やってるかっていうと、A ベクトルっていうのはこのようにあった時に、こういうベクトルがありますよと。こいつが E ベクトルだっていうふうに言ってるんですけど、まあ、この絵見たらわかるじゃないですか。一つのベクトルに対して90度なベクトルって1個じゃないですよね。当然、反対側にもあるので、ここ2つ出てくるわけですね。いいですかね。しっかりと図をイメージしておけば別に2つ出てきても何ら不思議じゃないですね。
じゃあ最後に少し応用問題見てみたいんですけど、3つ目の例題は x の2乗足す y の2乗が1であると、これを満たすような xy に対し 3x 足す 4y の最小値と最大値を求めてくださいと、そういう問題ですね。でこの問題どっかで見たことありますよね。図形と方程式のところでこの 3x 足す 4y イコール k っていう風に置いて、それと x の2乗足す y の2乗イコール1っていうものの交点持つときにその k がどんな値を取るのかっていうのを見ましょうって問題ですね。忘れちゃった人はしっかり復習しておいてください。ただまあ今回はベクトルをやってるのでどういう風に考えるかっていうと、逆算をしていこうと、こういう発想で考えてみたいんですね。何を逆算していくかって話なんですけど、そもそもこの 3x 足す y っていうのはこういう風に書けると思いませんか。 3,4 っていうベクトルと xy っていうベクトルの内積であると。だってそうですよね。この内積計算すれば 3×x プラス 4×y っていう形で 3x 足す 4y になるじゃないですか。でじゃあ内積ということはどういうことかっていうと、定義に沿って考えればこういう風に書けますよね。急にこの角 AOP ってなんやねんって話だと思うんですけど、要はですねこういう風な状況っていうのを想定してるわけです。この 3,4 っていうのを OA ベクトルとしていて、この xy っていうのを op ベクトルだというふうに考えてるんですね。そうすればこのなす角っていうのは角 aop、 ここの角度になるはずです。で今思い出してほしいんですけど、この xy っていうのは何かっていうと、条件としてこの式を満たしているわけですね。ということはこの op ベクトルの終点 p っていうのは必ずこの円上にいるわけです。円の特徴っていうのは半径が常に一定であるということなので、結局ここの値って常に一定なんですね。当然この OA ベクトルの終点 A っていうのは 3,4 で絶対に動かないので、この OA ベクトルの長さも一定になります。これ整理してあげるとこういうふうに書くことができて、結局この 3x 足す 4y っていうものの最大最小を考えるときに必要になってくるのはコサイン角 AOP、つまりここの角度だけになるんですね。でもうこの図見てもらったら明らかなんですけど、角 AOP は0度から180度ですね。まあ、もちろんこっち側とかっていう見方もあると思いますけど、なす角っていうのは小さい方だっていう話なんで0から180度になります。ということは結局このコサイン角 AOP というものはマイナス1から1までの値しか取らないので、 3x 足す 4y の範囲っていうのはマイナス5から5になりますよと。よってこの 3x 足す 4y の最小値っていうのはマイナス5、最大値っていうのは5だっていうことがわかるわけですね。こう考えるとめっちゃ簡単ですよね。ただ一番やっぱり厳しいのはこっからここに行くことですね。この発想を持てるかどうかで大きく変わってくると思います。ってことで今日のまとめになるんですけど、今日のまとめっていうのは視点をとにかく多く持てと、そういう話ですね。同じ内積っていうものを考えるにしても、線分の大きさかけたものにコサインかけたものっていう風に考えることもできるし、成分で考えることもできるわけですね。さらにある式を見た時に、あこれってもしかして内積の値じゃないっていう風に考えれるかどうかっていうのは、とにかくたくさんの視点を持ってるかどうかっていうので勝負が決まるんですね。こういう風に言うと、いや私そんな頭良くないしとかっていう人いるんですけど、そうじゃないですよね。数学っていうのは、まあ、いつも言ってる話ではありますけど、結局組み合わせの話なので、まずは基本となる視点っていうのをたくさん頭の中に入れておく必要性があるんですよ。それってわざわざ全部自分で作っていく必要性ってなくて、これまでに賢い人がたくさん公式っていう形で僕らに与えてくれてるわけですから、それをうまく使うと、そういう発想を持つことが大事です。すごく難しいことやってるように見えますけど、別に分かってしまえば大したことはないので、そんなビビらずにしっかりと問題演習たくさんこなして、パターンっていうのを頭に入れるっていうことを心がけてください。まあ今日はこんな感じですかね。今日お話しした内容が分かりやすいなと思ったら高評価チャンネル登録よろしくお願いします。この他にもブログやツイッターなんかで情報発信してってるので、よければそちらもチェックしてみてください。じゃあ今日はこの辺で、お疲れさんでした。さよなら。